こから分析したと。セネガル。やってきたのは東京吉祥寺にあるアフリカ大陸。セネガル育ちの日本人店主が手掛ける本格セネガル料理のお店です。チェプジェンという代表的なお料理を作ります。こちらがセネガルのソウルフード、チェブジェン。一体どんな料理なのでしょうか。それではキックオフ。さあまずはいきなりここで松木さん、タイが出てきましたね。セネガルでもタイ取れんの？ねえ。いやこれはめでてえな。めでたい。そのタイの中にニンニクやパセリのペーストを詰め、油の中へ。火が通ったら一旦取り出し、今度は油の中へトマトペーストを入れました。出てきたのは右サイドから大根、かぼちゃ、さつまいも、なす、人参、そして大きく切られた野菜たちが次々とピッチの中に入っていきます。いやもういろんな出汁が鍋の中入ってきましたね。そうですね。じっくりと火を通すと野菜も取り出しました。そしてこれからご飯を炊きます。セネガル料理に使うのは細かく砕いたお米。これを出汁が出たスープで炊いていくのです。さまざまな食材のエキスが染み込んだご飯が炊けました。そこに先ほど取り出したタイや野菜を乗せればセネガル版タイ飯チェブジェンの完成です。ちょっといってみませんよ、お米。まさにお米がこれはタイの出汁が味があるね。味がありますか。深い味がする。ただちょっと骨が入っちゃったね。骨が入っちゃったね。見えない攻撃がね。見えない攻撃気をつけなきゃいけない。何が起きるかわからない。上手につなげましたね。